はい、今回ご紹介するのはこちら。中継ぎ回路ですね。今回はちょっと比較してみたいと思います。で、こちらがですね、ST 化学さんから出てる、8時間持続する中継ぎ回路ですね。で、サイズが25センチ以上の型量です。で、こちらも、ST 化学さんが出てる、同じで、こっちは5時間なんですね。で、まあ、5時間と8時間なんで、もう比べるまでもなく、こっち、8時間の方が、いいんじゃないかと、皆さんお思いなんですけど、ちょっとその辺の、実際これ2つ、私、1週間ずつ、使ってみました。で、撮影しているのがですね、2015年の2月の6日です。で、昨日もね、関東地方と東京なんか雪が降りまして、その前の週の金曜日も降りましたし、もうここ最近すごく冷えてね、寒い時期が続いてる中なんで、この情報が少しでも役立てになればいいなと思って動画にしています。はい。で、ST さんからはね、このハローンパックスとかで有名なこのシリーズなんですけど、女性用のね、ヒールの中に入れるつま先だけのやつとかね、いろいろ出てるんですけど、私はまあもちろん男性なんで、こっちの、中敷き替え物の方ですね。で、スニーカーなんかにも使えて、便利なやつですね。で、こちらの8時間の方はですね、抗菌剤が臭いを防ぐなんて書いてありますね。で、この両者使ってみてですね、で、こちら5時間って書いてあるんですけど、黒い方ですね。これ5時間以上持ちます。はい。今も私現在してるんですけど、朝7時半から着用して、夕方まであったかいですね。もう5時間どころじゃないです。で、こちらもそうですね。8時間どころじゃないです。もう10時間ぐらいあったかいです。で、じゃあこれ、まあ時間の差なのかななんて思って、こっちの方の、触った感じ、触ってみていただければわかるんですけど、こっちの方が若干8時間の方が暑いですね。はい。で、こっちの方が薄いですね。で、実際靴に入れてですね、履いてみたところ、まあ、サイズ感は、若干こっちの靴は窮屈になります。やっぱり厚い分。はい。で、こちらの方が薄い分、サイズ感はそこほど変わりません。なので、ぴったりで履いていらっしゃる方は、靴をですね、靴のサイズを、こちらの方がおすすめです。で、ちょっとあと、あまり北海道とか寒冷地の方はわからないんですけど、まあ、一応東京とか関東圏を多分、想定して説明しますけど、こちらの青い方ですね、非常に暑くなります。はい。で、黒い方のこの50番の方はそんな暑くはならなくて、随時あったかいなっていう感じですね。で、こちらの方はですね、ちょっと足をうにうにこう中に入ってて、こう暑いなーってこう、うにうにさせちゃうようなぐらい暑いです。なので、ちょっと、この8時間の私は厳しいかなと思って、実はこっちにも、去年はね、こちらを使ってたんです。で、こちらに商品が、あ、こんなのもあるんだと思って、こちらの方が便利かなと買ったんですけど、1週間ぐらい使ってみて、こっちに戻しました、実は。はい。5時間の方に。どうもですね、この暑、まあ、我慢しろっつったらできるんですけど、ちょっと暑いんですよね、私のこう。なので、もう本当に分厚い靴下履いて、やるか、本当に寒いところで、よし。でも寒いって言ってもね、そんな、たかが知れてるんで、まあ、スノボのシューズとか、スキーのシューズとかに入れるようなんですかね。で、一応なんか、ここに書いてあるんですけど、ここにですね、最高温度とか、平均温度とか、で、こちらも書いてあるんですけど、実はですね、5時間の方も8時間の方も、最高温度と平均温度は変わらないんですね。ちなみに、両方とも最高温度は39度。平均温度が35度と。はい。サイズは全く一緒だった感じなんですね。厚さが違うだけで、その厚さまでは記入したんですかね。25センチかける8.4センチ。ということで。はい。そうなんですよね。ちょっと使ってみないと、データ上からは多分わからないことだと思いますね。多分、こう、ドラッグストアとか行くと、おそらくどっちもなんか山積みっていうか、箱で売ってたりとかね、あとまとめ買いなんかできるようになってたりすると、
もう有名な商品なんですけど、実際使ったこともあって、こっち使って、その8時間の方のこの青い方を使ってきて、暑いと思った方多いんじゃないでしょうかね。私ちょっと、普通にこう、日中仕事で、長時期履いてる、ビジネスシューズに入れてるんですけども、革靴に入れてるんですけども、こちらはちょっと暑いですね。はい。なので、私個人の見解からするとこっち、5時間の方をお勧めします。で、5時間以上持ちますんでね。で、しかもね、価格がですね、現時点で、こちらが、520円。3パックですね。はい。3つ入って520円。で、こちらの青い方がですね、580円。なんで、そうですね、こちらの方が、60円、コスパ高いですね。安くて、厚くもなくて、薄くて、靴のサイズ感も変わらないと考えていただければ、こちらの方がおすすめです。はい。こんな感じですかね。はい。今回は、ST 化学さんから出されている、中敷き回路、足ポカシート5時間と8時間の比較のレビューでした。以上です。バイバイ。